皆さんこんにちは、アイレエンジニアリングの末友です。今日は J クレジットの一環で食事をしに島根県へやってきました。今は道の駅たたらば一番地へ来ています。これから食事をしにみんなで行ってきます。じゃあみんなで行きましょう、はい、せーの、おー、説明しよう。脱炭素社会の実現のために当社では太陽光発電をはじめとする再生可能エネルギー事業を推進しているのである。ところが土木工事の中には森林伐採を伴う造成工事も含まれるのである。そこで発生する CO2 排出量をカーボンオフセットにより相殺する取り組みも行っているのである。そのカーボンオフセットを提供しているたたらの里様で食事をするために島根県へやってきたのである。それでは、ただいまより記念植樹式を開催いたしたいと思います。私はこの会場の司会を務めさせていただきます。株式会社田辺ホーリーと言います。よろしくお願いいたします。説明しよう。株式会社田辺様ではたたら事業、特産事業、山林事業を手掛けられている会社様である。お世話になっている銀行さんにご縁をいただき、株式会社田辺様と J クレジットの一環で企業活動で排出した CO2 の一部をオフセットするため食事をさせていただけることになったのである。よろしくお願いします。すいません、ちょっとマスクの方を取らせていただきます。まず、はじめに、田辺社長ご挨拶お願いいたします。皆さんおはようございます。おはようございます。本日はちょうどいい天気になりまして、わざわざ倉敷の部からアイルエンジニアの現場社長様はじめ皆さん本当にようこそおいでくださいました。この山の中でございますので、これから記念食事をさせていただきます。本当にこの度は、ありがとうございました。またこれをご縁にいろいろとまた今後ともいろいろなお付き合いもさせていただければと思います。どうぞよろしくお願いします。本当に誠にお願いします。ではカーボンオフセットの紹介者の方をお渡ししたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。この山はですね、今我々吉田町、雲南市の吉田町というところにいるんですけど、吉田の菅谷というここは地域です。そして今ここ見える山、これ全部うちの社長の山でございます。そしてここは今20ヘクタール、見える部分20ヘクタールございます。そこの裏側に少し背がちょっとこう見える、あれはヒノキでございます。今日食事してもらうのがこのヒノキです。このヒノキ、これは植えて2年生のヒノキです。そしてこのまま植えて皆様に土をかけてもらって、で食事は完了ということになっております。それでは食事に入ろうと思いますのでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。これです。はい。はい。
しました。植樹完了です。ありがとうございました。ありがとうございました。明日覗いてみたい。思ってた以上に斜面がすごい急で、長靴をお借りしてきて本当に良かったです。いただきます。びっくりしてます。はい、立派な式典で、はい、ありがとうございます。どうぞ。植樹式をしたのは初めてですけども、素晴らしいなと。また環境もすごいいいとこなので、ここで植樹したヒノキがすくすく育っていって、また会えるといいなと思いました。今日はありがとうございます。これ蔵はですね、全部20度。全部その時に建てた年の年号がついていますので、全部そのいつ建てたかがまあ分かりやすい。この辺は屏風蔵で屏風が入っていたり、あっちの方は漆器蔵で漆器、お椀とか昔は全部屏風でやってましたので、それをここで全部植樹してます。ここに大中小のいろんなものがですね、ありますので。今まあ煙の色がこの白い色からですね、まあ白いって言ってもちょっと黒とか黄色い色が混ざってるんですけど、ここから今度青に変わるんですね、色が。そうすると木がもう炭化してし始めてるので、それが青から今度透明に変わるので、その瞬間に込めるっていうんですけど、全て密閉して1週間ぐらい置いて冷めるのを待って炭をします、ね。ですからちょっとできた炭がありますので、込めるときは全部ぎゅうぎゅうに、はい、上釜の方まで火を立てて、はい、大体2人で半日で全部炭を込めます、はい、
これがここまで縮むんですね。ああ、だいたいこのサイズがあれぐらいになるんですか。あの、体積で、あの 10% ダウン。まず浮力があるので、はいはい、やはりあの、寝方で、はい、重さで10分の1になるんですね。これは真っ黒だ。これは真っ黒だ。つい一昨日なんですけども、これあの黒すごい黒だ。今火をつけてからこれが53時間ぐらいだと思います。で72時間ぐらいで締めるタイミングなのかどうなのか、まだ私たちもですね、まあ、初心者でして、まだ4回目なんですけど、まあ、うまくいかんかった時にはですね、まあ、ごめんなさい、はいだ、はいでしたみたいな話になっちゃって。あの今ここがもうですね、そのジェバーの山でして、はい、ここをぐるりと回って、まあ、奥まで全てあのジェバーの山になります。あの干ばつを実施したことによってその CO2 の吸収量の拡大を、まあ、計算してあのモニタリングして、環境省の第三者の認証機関にあの認定していただきましたので、はい、まあ仕掛け2年ぐらいでしたかね、計画書からモニタリングまで実際に入って測量して認証を得るまでそのぐらいかかりました。タタラの跡地、跡地で唯一残っているタタラバー。説明しよう。タタラ製鉄は1400年以上前から伝わる日本古来の製鉄法である。かつて日本の鉄はたたら葺きという製法で作られていたのである。たたらとは炉の中に砂鉄と木炭を投入し風を送って燃焼させ鉄を作り上げる製鉄技術なのである。ここが偉大なる鉄団経営者田辺家の田辺さんが作っていらっしゃったという江戸時代の製鉄工場が残ったの持っていただいてもいいと思いますんでね。それでたたら場には最高責任者である村毛という技師長がいます。村毛さんといえば今では工場長の立場の人なんですけども、それで日本古来の製鉄法といえばご存知のように燃料の木炭と原料の砂鉄になりますんで、そこで砂鉄をきれいに洗って水分を切ったのを持って上がってるけども、まだ多少水分があるから水分が向こうに下がっていくために傾斜になっているふうには聞いてますけどね。でここは、まあ、宮崎駿さんのアニメのもののけのモチーフになった場所でもあります。でそんな関係もあって外国人のお客さん、そのアニメだというお客さん多かったですけども、まあ、最近の外国人のお客さんって今日本刀が好きということですので、で日本がここまで来たのは田辺家あって、我々が住んでいる老女があってここまで来たんじゃないかと僕は思ってますけどね。そういったものづくり限定、島根には本物があります。どうでした？すごい貴重なものを見ました。なんか甘い香りがしません？これカツラの葉っぱの香りですんでね。Jクレジットの一環である食事も無事終わりました。たたら製鉄所も見学させていただきまして、帰り道にある道の駅に来ました。買い物して帰ります。田辺さんではプリンやフィナンシェなども製造販売されているそうなので買いに行ってみたいと思います。行ってきます。かわいい、すごい。スティックのカレー、カレーパン100時間かけて作ったカレーパン。ソフトクリーム食べられます。ソフトクリーム食べる。やっぱ島根と言ったらしいかな。一応日本一だね、生産。知らなかったんですよね。買って帰ります。そのまま味噌汁に入れてください。はい、いただきました。濃厚、美味しい。Jクレジットでお世話になっております株式会社田辺の福島様にお越しいただいています。本日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。
御社の事業について簡単にご紹介していただけますか。はい、弊社は島根県東部にあります雲南市吉田町を本社としました株式会社田辺となります。支店は松江広島の方にございます。事業内容としましては4000ヘクタールの山林を所有していることから、木材業を中心に養鶏事業、ケンタッキーフライドチキン、ピザハット等外食産業も中国地区の一部を手掛けております。また弊社株式会社田辺は、田辺家が行っていましたたたら製鉄を100年ぶりに2018年に復活させ、それを地域復興の一部として事業化することを目指し現在取り組んでおります。今日午前中 J クレジットの食事をさせていただいたんですけど、 J クレジットはなぜ始めたんですか。弊社のキーワードは地球と共に生きるという会社でございますので、地球環境に根ざしたその企業であるという責任の中からこの事業を取り組む、ということに至りました。どのような企業の方に J クレジットを活用いただきたいと思いますか。弊社の J クレジット販売にあたりましては、購入者の方々が通常企業活動等でどうしても減らせない CO2 排出量を弊社のオフセットクレジットでオフセットしていただくということが弊社としての望みではございますが、そういった取り組みに関して私たちができるサポートというのはしていきたいと思います。はい、J クレジットを活用していただく方はどちらまでご連絡したらいいんですか。ありがとうございます。弊社株式会社田辺担当福島または竹下まで、こちらまでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。アイデエンジニアリングでは自然との共生にこれからも努めてまいります。本日はありがとうございました。ありがとうございました。それではまた次回。